こんにちは。上郷中学校生徒指導専任の木村です。これより上郷中学校ブロックの発表をさせていただきます。よろしくお願いいたします。本日は学校運営協議会の発足に向けてのお話をさせていただきます。不慣れなものでお聞き苦しいこともあるかと思いますが、どうぞよろしくお願いいたします。それでは早速発表に移らせていただきます。まず本校横浜市立上郷中学校の紹介です。本校がある栄区は横浜の南部に位置しており、鎌倉市と隣接しています。自然が豊かで市内でも落ち着いた印象のある町ですが、高齢化が進み若者に期待する声も多く聞かれます。公立の中学校は6校、小学校は14校あります。そのような町にある本校上郷中学校は、丘の上にある住宅地に囲まれた学校です。学校は平成27年4月に小土中学校と統合し、新生上郷中学校となり、現在7年目を迎えます。統合当初の教職員はとても苦労したそうです。当時からいる職員にその中でも大変だったことを教えていただきました。まず、生徒たちの人間関係の構築です。それぞれの学校が一つの学校になったことで、標準服の違いはもちろん、生徒たちの育った環境や考え、思いを一つにしていく作業はとても大変だったそうです。4月発足からの学校生活を少しでもスムーズに行うために、統合前から交流機会を何度も設け、部活動やイベントを生徒たちが一緒に行ってきました。それが功を奏し、生徒たち同士も顔見知りの関係となり、早い段階で生徒たちの一体感を作ることができました。続いてルールの違いです。基本的なルールは大きく変わりませんでしたが、細かい部分の違いはたくさんあったそうです。例えば自動販売機の設置の有無についても意見が分かれ、結果的に統合時には撤去することになりました。また服装のルールの違いなど、他にも悩みは多くあったそうです。しかし生徒たち同様に職員も統合前から何度も話し合いを行い、一つのものを作り上げてきました。それぞれの特徴を十分に理解し合い、一番良いものを時間をかけて作ってきました。発足してからも毎晩のように遅くまで話し合いをしながら、日々職員同士の絆も深めてきました。最後に保護者・地域とのつながりです。学校が一つになることで当然地域も一つになります。それぞれの学校で育った生徒たちがそれぞれの地域に出向いて積極的にイベントに参加しました。祭事や防災訓練、吹奏楽部が演奏を行い、地域の方々もそれを温かく子どもたちを迎えてくれました。まだまだ他にも統合するにあたり大変なことはあったと思います。その一つ一つを乗り越え、今の上郷中学校が作られてきました。そして本校はさらに進化を遂げます。令和2年4月併設型横浜市立上郷中学校として生まれ変わりました。併設型とは、中学校ブロックの小中学校が特色のある9年間一貫したカリキュラムマネジメントを通して、未来社会に生きる子どもたちに必要な資質・能力を育成することを目的としています。この併設型の取り組みにより、さらに小中の連携を深めていくことができます。それぞれの学校教育目標をもとに、9年間で育てる子ども像の統一を図りました。それがこちらです。
数々の話し合いの結果、生まれたのがこの2つの目標です。この目標を達成するべく、小中が一体となって関わってきました。ここからは、併設型という特色を生かした小中連携の取り組みをいくつか紹介します。これは小中合同授業研修会の様子です。統一したテーマをもとに、先生方が研究授業を行います。授業後の研修会では、そのテーマをもとに研修協議を行いました。小中がそれぞれの視点で話し合いを行うことで、先生方が9年間を見据えた教育の共通理解ができました。続いて部活動体験です。ブロックの小学生が希望する部活動へ体験活動を行います。中学生が短い時間の中でそれぞれの部活動の特色を説明したり、熱心に小学生を指導します。入学後の部活動は小学生にとっての楽しみの一つとなっています。続いて出前授業です。本校では年間2回行っています。教科はその年ごとに違います。児童へ、中学生になったら受けてみたい授業のアンケート結果をもとに授業を決定します。これは中学校教員が6年生に対して行った体育の授業風景です。実際、中学生が使うボールで中学生と同じ授業展開を行いました。授業の始めにはオリエンテーションを行い、中学校での体育のルールなどについても学び、質疑応答も行いました。これは子どもサミットの様子です。児童会と生徒会の子どもたちが中心となって、小中、同じ課題に向けて、同じ目標を持ち、同じ取り組みをしようということをテーマに、年間数回行います。ここで行われた会議が、全校児童、生徒へと周知され、さらに具現化されていきます。他にも小中が関わる機会があり、十分な連携を取ることができています。併設型に変わったことで、学校間の交流はよりスムーズになりました。このように併設型の特色を生かし、9年間の一貫した教育を常にブロックの小中学校が意識をして連携をしてきました。本校は学校間の連携だけではなく、地域との連携にも同様に力を入れてきました。ここからは学校と地域が連携した取り組みを紹介します。まず、はじめにこちらです。挨拶運動は各校が行う取り組みだと思いますが、本校ではさらにそれを拡大した本気の挨拶ロードと題し、児童生徒に加え地域や保護者の方々に呼びかけ、町を挙げての挨拶ロードを実施しています。写真をご覧いただければ少し雰囲気が伝わると思いますが、150メートルほどある一本道を挨拶運動に参加する人で埋め尽くします。活気のある挨拶で町を盛り上げることができました。これは地区懇談会の様子です。地区懇談会では地域の方に加え、児童・生徒の代表生徒が参加しました。居心地の良い学校づくりをテーマに、それぞれの視点から意見を出し合いました。普段聞くことができないそれぞれの思いや考えを出し合うことで、一つの方向へと話を進めることができました。続いて、放課後学び場事業です。本校では定期試験前に集中的に地域ボランティアの方々の力を借りて学習支援を行っています。また、特別支援教室での学習支援にも地域のボランティアの方々にご協力をいただいています。
本校特別支援教室には適応支援と学習支援の利用の仕方があり、適応支援ではいろいろな理由からクラスに行きづらくなってしまったり、通常の登校日、登校時間に来れないなどの生徒たちのために柔軟な支援を行っています。学習支援ではクラスでの一斉授業での理解が難しかったり、学び直しをじっくり行いたいなどの生徒が利用しています。地域のボランティアの方々には学習支援を希望する生徒たちに個別に学習をサポートしていただいています。これは課団ボランティア事業です。本校の正門を抜けたところに大きな課団があります。本校ではボランティアの方々と保健美観委員会がタイアップし、花壇の手入れを行っています。とてもきれいにしていていただき、地域の皆さんからもとても評判が良いです。さて、ここまで学校間の連携、そして学校と地域との連携について紹介してきました。このように上郷中学校ブロックではすでに学校間、地域との連携をたくさん行ってきました。学校運営協議会の立ち上げにより、これらの連携協働活動を組織的、継続的なものとしていきたいと思っています。学校運営協議会の立ち上げに向けて、大きく2つの柱を目的としました。1つ目が、子どもたちの主体的な取り組みをバックアップです。運営協議会の立ち上げにより大人からの発信になってしまうのではなく、この上郷中学校ブロックではこれまで子どもたちが主体的に話し合い、それを大人が支えていくというスタイルを行ってきました。そのスタイルを今後も大事に続けていきたいと思っています。年間数回行われる子どもサミットなどを通してまとめた意見を学校運営協議会に実際に子どもたちが出向き発表するなどのことも企画しています。2つ目が連携の推進です。学校運営協議会の立ち上げにより学校だけにメリットがあるのでは意味がないと思っています。この協議会が中心となり、地域同士が話す機会や交流の場面が増えていくことが望ましいと思っています。それによって一つ一つの地域がつながり、さらに活気がある町や学校を作っていきたいと考えています。これは学校運営協議会が有効に機能するための組織図です。お互いが意見交換をする場を設けたり、それぞれの立場から積極的に発信する場面がたくさん増えていければと思っています。運営協議会を立ち上げることで、今まででは学校からそれぞれに依頼していたことが一つになり、地域への伝達がより短縮されスムーズになります。また今までは子どもたちの活動など人から聞いた話だったものが目に見える形になるのではないかと思っています。そのために運営協議会のメンバーは上郷東・西の両連合会長や地域が集まりやすい地区センター館長、学校で発信力のあるブロック3校の PTA 会長、地域学校協同本部代表などのメンバーで構成されています。運営協議会により、さらに学校同士、地域同士、学校と地域の風通しが良くなります。通気性の良い環境はそれぞれの壁を壊し、情報がさらに入りやすくなってくると思っています。学校運営協議会がパイプ役となり、学校や地域、保護者へ広がり、町中が一つになっていくことが
最大の目的です。そこで現在上郷中学校ブロックでは学校と地域が共同し子ども憲章を策定しました。子ども憲章は子どもサミットや地区懇談会などの場で何年もかけて話し合いを持ち学校地域のそれぞれの思いを込めて作られました。この子ども憲章は上郷中学校ブロック3校の宣言でこの宣言を地域全体が応援するものです。この地域に住んでいる大人も子どもも巻き込んだ大きな誓いとなっています。そこには学校運営協議会の委員にも参加していただきます。そして区役所や教育委員会など関係機関にも参加を依頼し大規模な企画を目指しています。この子ども憲章がさらに根深く浸透するよう学校運営協議会を軸としてこのプロジェクトに取り組んでいきたいと思っています。今発足に向け趣旨説明を行っていたり役員のお願い、年間計画の調整等を少しずつ行っています。発足前から皆様とても協力的で今後の活動や計画に理解をしていただいています。来年度4月から組織的に活動が行えるよう今から準備をしっかりしていきたいと考えています。4月からの学校運営協議会の発足に向けて今ある形をさらに深め学校と地域が連携していきたいと思っています。発足後は上郷らしさを大事に特色を生かした地域の中で一緒に育つ学校として発展していけるように努めてまいります。本日は不慣れな発表ではありましたが最後までお付き合いいただきありがとうございました。これで上郷中学校ブロックの発表を終わらせていただきます。